日本の映画界もう誰もお客さんが見なくなっちゃったんです、1960年代ね。なぜかというと、かつては映画はね、流行の最先端だったの。映画のスターをみんなが真似することがファッションになっていたの。だけどその時代はね、もう映画を見る人はいなくて、日本はテレビの時代になっていて、それで当時日本でホールというものができ始めました。若者たちの文化のためにね、映画館ではない、いわゆるアーティスティックなホールです。でそこの第1回目の興行で僕たちのフィルムアートを上映してくれると。で誰もお金がないので、長い映画を作るお金がありませんから、1分や2分の映画を作って上映する。で僕はホールでその1分2分の映画を上映してるってことで、日本でまだその誇りを持って仕事をしていなかったコマーシャルの人たちが来てね、大林さんはその1分や2分の映画を作るから私たちと同じではないかと、コマーシャルをやってくれませんか、テレビコマーシャルの演出をやらないかと言って、メジャーの東宝や東映のキャメラマンに監督に頼みに行くと、無礼者と言って蹴飛ばされた。つまりなぜかというと、コマーシャルにはテーマがない、物を売るためのフィルムだ、そんなことは立派な人間アーティストがやるものではないということで、コマーシャルをやる人間もいなかった。誰もやりませんでした、僕たちの仲間が。しかし僕はね、コマーシャルといえどもフィルムだと。そしてコマーシャルには、当時日本は高度経済成長期でお金がどんどんかけられる、映画はもうお金がかけられない、だから映画は画面が汚かったです。でもコマーシャルを作ると青い空が見事に青く映る。テーマはないけれども、青い空を美しく映すことができるというのはアートとして素晴らしいんじゃないか。なのでまた僕も日本映画大好き、小津や黒沢も大好きでね、初めて日本映画を作るときは名作を作ってベストワンの映画を作ってやろうと思いますよ。当然そういうシナリオも書いてました。花形見というシナリオ、ハウスよりも先に桂千穂さんと最初に書いたのが花形見というシナリオです。いまだに映画になってません。でその頃アメリカでもスティーブン・スピルバーグがジョーズを撮りましたね。だから日本でも映画界ではアマチュアと言われていた、まあ映画作家、フィルムメーカーのがムービーを撮ってくれないかと考えた人が一人二人いましてね。で僕に何か面白いジョーズのような大ヒットする映画のシナリオはできませんかと言われたんです。大切なことは僕はいつも子供と相談するんです。なぜかというと、大人は自分が分かることしか考えないから、人間のレベルだからつまらない。人間のレベルで考えれば、サメが人間を襲った、ヒットした、じゃあ次はクマで行くだか、それが精一杯。子供はね、分からないことと向き合うのね。不思議なことが面白い。映画の力は分かったことではない、不思議なことが面白い。なのでうちのまだ娘10歳ぐらいだったかな、パパが日本映画を作るとしたらどんな話が面白いと、やめた方がいいよ、日本で映画作ったってつまんないよって。いやまあ、もし日本で作るとしたら、日本じゃジョーズのような映画は作れないけど、ああいう映画を作るとしたらどんなものが面白いと言いましたら、うちの娘がちょうどまあ娘に女になりかける頃でね。まずとにかくちっちゃい時から映画の話ばかりをしてたんですね、家族で。だから、まあ、映画のストーリーだったりキャラクターだったりであれば、そのジェネレーションを超えて、まあ、共通でお話ができる。
あのお風呂上がりで鏡に向かってあの長い髪をこう櫛で削りながら、パパこの鏡に映った私が私を襲ってきたら怖いよって、これはなるほど不思議だ面白い、アリやネズミやクマが人間を襲っても普通だけど鏡に映った私が私を襲ってくるというのはこれは映画でしかありえないファンタジーだと、とても面白い不思議の国のアリスのような、あの田舎に行くとその普段使ってないお布団の上げ下ろしっていうのがあって、で日常私は東京に住んでるとベッドなのでお布団の上げ下ろしはまずしないんですよね。でも田舎に行くとそのお布団パタンパタンってやったりこう干したりするのにやっぱりちっちゃいのでこう重いんですよねお布団が。それでこう押し入れから出す時にお布団にこうわーって崩れて自分が挟まれた時にやっぱりちょっと怖かったんですね。なんかその押し入れから怪物がぐわーっとお布団怪物みたいなのが来るような感じだったので、そういうのもやっぱ映画の中でお布団がこう絡みついてくるシーンがあるんですけど、であったりとか、あとやっぱり田舎に行くとそのおじいちゃんの古時計みたいな大きな時計があって、その中でこう歯車がギギギギギギってボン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 って、あれはやっぱり子供にはとても怖くって、当時で夜中になんかおトイレ行くのとかその時計を見ないようにして廊下をこっそり行ったりとか。去年の夏休み田舎のおじいちゃんのところに行ったら昔の古い家で冷蔵庫がなくてスイカを冷たくするのに深い井戸の中に縄に縛ってスイカを入れて、それを持ち上げた時にスイカが人の顔で私を襲ってくるように思えたよ、ほほう、まだないかいと。ちょうどその頃私ピアノを習っていて、で私はその映画を見たら家に帰ってきてその映画のサウンドトラックをピアノで弾くっていうのが大好きって、その頃一番自分の中のブームで、でもう耳で聞いて楽譜がないからそのまま家に帰ってきて弾く、でそういうのが大好きだ、一番大好きなの遊びで、ただピアノの先生は指使いをきちんとしなさいという割とクラシック寄りの先生だった。で私いつも楽しそうに映画音楽を弾くとそんな指使いは困るからって言われてこうポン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 直されたんですね。でその思い出がすごくあって、それでこうある日ピアノにこう指を噛まれるというか、なんかちょっとピアノが嫌いになってしまったことがあって、でその時にピアノがこうガバッと自分を襲ってくるような、なんだろう、フラッシュバックじゃないけどそういう印象があって、あと指使いはあまりにも直されるんでこう鍵盤に指がこう引っかかって爪とかカチッとなる時に、あピアノに噛まれたって思ったりとか、そういうことの積み重ねをなんとなくアイディアでメモしていて、で、まあ、映画に反映されてるっていう。何かが誰かが集まってチームを組んで何かをやるときに7人というのはちょうどいい数なんです。日本の昔からそれはある、伝統的にある7人という数があるんですね。7人の侍ね、黒澤明の名作、僕たち戦争中も7人組といってね、アメリカの飛行機が爆弾を落とすのを7人でチームになって、消しに行くと、火災を消しに行くというふうなことをやってましたから、ごくごく自然に7人の少女が家に食べられると、そういうストーリーを作りました。まあ、そこへおばあさんが来て、あの東方からホラーっていうかファンを作ってもらいたいって言われてるんだ、ね、それであのホラーでもね、で血組がね、ちょっとアイデアがあるんだって言って、で大林さんが一言か二言で家がね少女を食べる話がいいんじゃをやるがいいと血組が言ってる。そしたらこれあれだろう、ウォルター・デラメアっていうあのイギリスの作家がいて、その話、そのすごく短い短編にね、うちがあって、でおばあさんがいて、そこへその孫娘が一人一人、あのおばあさんいつも編み物やってるんですよ。そこへその娘が一人一人ずつ訪ねてくる。そうするとそばに長持ちっていうか、なんだろう、衣装となるじゃない、こう衣装を入れる大きな箱があって、そこへそうおばあさんのとこへ来ては一人一人入ってくる。それで少女がいなくなってしまいましたと、そういう話だと思うんですよ。だったと思うんです。
でただ食べられるだけじゃバカバカしいのでね、この家は戦争中に恋人を戦争に取られて、そのまま家父で結婚しないでおばあちゃんになってしまったおばあちゃんの戦争に対する呪いの気持ちがその古い家にはこもっていて、戦争を知らない、だから平和も知らない、平和のありがたさも知らない若い娘がその家に夏休みに来た時に、おばあちゃんの戦争への恨みがお化けになって子供たちをみんな食べてしまうと、そういうまあ物語にね、まあ、それと僕自身が広島のね原子爆弾の影響をやっぱり受けている人間だということもあって、だからこのそういう意味じゃテーマもそこからおのずからね、僕の親しい同年配の子供たちはみんな原爆で死んでますから、やっぱり原爆というテーマでねこのファンタジーをこしらえてみようと。僕はもうその時何でもいいんですからねでそれは面白いってすぐ言って、当然名前もその時にはもうすでに頭の中に、あだったらメロディーだねと、だったらよく食べるからストマックのマックだねとかね、当時流行りのクオフにしようとか、だからそこまではまあもうシナリオの以前にできちゃったんですよね。だからこのシナリオを作るのは比較的簡単でした。つまりそういうできてるアイデアをの並べればいいわけですから、順序よく。だからあんな楽なね打ち合わせってなかった。大林さん何にもやらないんだからこれでやってくれればいい、ね、でしかもその前にあの花形見というシナリオで桂さんとは大変あの細かく一緒に仕事をしてたので、お互いの質も分かるし、特にこういうホラー映画になるとみんなおそらく歴史上のホラー映画は桂さんも僕も全部見てますから、ここはほらあの映画のあそこのカットのこうなったとこ、あああれですねってことでいけちゃうみたいなね、もう楽しみながら楽にできました。ホラーとは思えないんですよ。やっぱりホラーっていうのはもっとサスペンスでしょ。あれはねあのファンタジーだと、少女のね、はい、だから映画のジャンルじゃなかったの僕たちにとって。だからホラーというのはなんか人間の心理の中にあるものだということであって、ホラームービーという言い方は僕たちはない時代だから、あくまでもあれは怪奇と幻想であって、どちらかというとより過剰な幻想を、美しいファンタジーを描くための仕掛けとして、リアルな日常よりは怪奇という嘘の世界が設定されているんだと、こういう考え方なんですよね。だから普通の映画だとこの音楽美しすぎるよ、甘すぎるよ、この映像は綺麗すぎるだよ、嘘みたいだよということを納得させるために怪奇というシチュエーションを選ぶということが僕たちの時代の、つまりホラームービーで、だからそれは最初にシナリオを書いて大林さんに渡して、それだけですよ。だから映画ができるまで全く僕、関係してないな、関係してないって言っておかしいんだけども、できるのかなどうかなと思ってただけです。まあ、しかしこんなもの映画になるわけはない。だから題名もハウス、日本映画で横文字のタイトルはあっちゃいけない、これ初めてのことでしょうね。でもハウスでいいじゃないかと。だから最初に作った台本はこういうね、ハウス、これ日本の映画の題名じゃないです。当時の企画というのは一月二月してもね決まらなかったんです。日本映画をもう作る力がなくて、このハウスの企画だけは3時間で決まっちゃった。さすがに大林さんすごいと、あなたはスピルバーグのようにすごいと3時間で企画が通った、誰も考えられない面白い企画ですと。おじゃあすぐ映画になりますか。それが困ったことに、やる監督がいないんですと。誰に言ってもみんな映画を撮りたくて自分に順番が来るのを待ってるんだけれども、このハウスの企画を見せてこれをやるかといったら、そんなバカバカしい映画はやると
僕の映画人生はもうバカにされて終わるからやらないと、誰も手を出さないと、やり手がいなきゃできませんねと。僕がやったらいいじゃないか。いやそれはお前さんできません、あなたは外の人ですから、あなたがこれを作ることはそれはできませんと。でも東宝がやるということだけは決めたのねと、それは発表していいですかと。それはいいですと、できませんでしたと言えば済むことですからと。で僕は自分で名刺を作りました。このデザインも僕が自分でデザインしてね、こんなものは日本映画のポスターにないですよ、バカバカしい、これだけでみんながバーカみたいと言ったね、家が大きな舌を出してる、この名刺を作ってね、それを持って歩いて東宝映画ハウス、東宝映画ハウスと言って配った。10年前に僕のエモーションというね映画を全国の大学の5分の3が上映して、町のホールでも上映して大ヒットした。それを見た若者たちがちょうど社会の雑誌社やレコード会社やデパートの主任やいろんなところでもう大人になってるんです、30代になってるんです。あのエモーションの大林さんがとうとう東宝でハウスを取るのかと、応援しますと言ってくれて、東宝の映画は決まっていないのにデパートではハウスファッションをやるね、7人の女の子にハウスのファッションを着せてやる、それから当時大変売れていた男の子のコミック雑誌で漫画になる、女の子のコミック雑誌で漫画になる、小説ノベライゼーションにもなる、それから、サウンドトラックもレコード会社が作りましょうと言って作ってしまう、それからラジオドラマでもやりましょうと、映画にならないけど全部マルチメディアでやっちゃったんですよね。2年間かかりました。でも2年間の間にそういう機運が高まってきてね、そしてその2年間の間にファイルが10冊ぐらいあります。毎日あらゆるマスコミに東宝映画ハウスという記事が出てました。みんなが期待してくれたのね。で最後のそのラジオドラマが深夜、夜中のドラマが大変な聴取率を上げて話題になって、そういうことを大林さんが全部仕掛けて、で絶えずその東宝にねプッシュしてたんじゃないですかね。で東宝もこれでは作らざるを得ないっていうところまで持ってったのはやっぱり大林さんのエネルギー、それから映画は何だろうエネルギーだと思います。ハウスの音楽をやった小林亜星さんは僕と大体同年配で、コマーシャルの世界でヒットをいっぱい作ってた人ですね。映画はもちろんやったことはなかったです。ただ僕たちコマーシャルをやっていた人間はみんな映画に憧れてる人間ですから、いつか映画をやりたいねと、でいつか僕が映画を撮ることがあったら音楽やらせてねという話をもう10年かそれ以上かやってたのかな。でいよいよハウスを作るってことになった時に、じゃあ亜星さん、あなたこのハウスの音楽をやってよと。ところがね、いざ映画を作るとなるとそれぞれの夢見る映画があるわけです。小林亜星さんは実はとてもシリアスな日本映画独特の文芸映画のような芸術的な作品を最初の作品としてやりたかったの。だから花形見であれば喜んでやってくれたんだけど、ハウスというのは小林さんもバカにした映画なのね。でああいう太ったキャラクターですから、この劇中に役者としては俺出るけどハウスのような映画の音楽は俺書けないよってから、ちょっと待ってよと、まあ、そういう映画に一番大事なことは亜星さん美しい音楽だよと。昔から怪奇とか幻想映画の名作は音楽が一番美しい映画でなきゃならないんだと。これはゴシックロマンだから、ゴシックな美しさがなきゃいかんと、まあ、いうことで小林さんも協力はして
ということで、あのピアノ曲名沢小林さんが書いたんですが、残念ながら僕はもう年だと、こういう映画は若い人がやった方がいいというので、当時まだ無名に近かったね、五大悟というあのグループがいました。ミッキー吉野っていう素敵なピアノを弾くね若い人たちで、亜瀬さんが五大悟にやらせたいから、俺のモチーフを五大悟に音楽にしてほしい、いいかって言うから、いいよと、まあ、それですぐね映画になればよかったんですが、2年かかる、その間に五大悟も表現したいことがいっぱいあるというので、まあ、それでサウンドトラックの方をじゃあ先に作ろうよということで、映画よりも1年早くねサウンドトラックができてしまったというのは、まあそういう事情です。で、亜瀬さんもタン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 、これはやっぱりクラシカルなね、あの怪奇と幻想映画の幻想の部分のミュージカルですよね、ミュージックですよね。でもこれはアレンジしたのは若い五大悟のね人たちでしたけどね。でも1年前からこの音楽ができていたおかげで、ラジオドラマでも流せるし、デパートでも流せるし、もう撮影の時はもう朝からこの音楽をかけながら演出をする。そうするとね、俳優さんみんな素人です。コマーシャルや自主映画で僕が知り合った人たちだけを呼んできて、あの映画のプロとしてやってたのはおしゃれぐらいで、これもまだ新人でしたからね、あの演技を言葉で説明しても学芸会、子供のアマチュアの芝居にしかなりません。ところが音楽をかけて演技をさせるとね、メジャーコードで動いていて突然マイナーコードになるとね、楽しそうに歩いてきてメジャーコードの中に歩いてとか、マイナーコードになると急に自然にふーっと悲しそうになるんです。若い子たちはもう言葉よりは音楽のコードで、あるいはメロディーやリズムのあり方で感情表現ができるという世代が育ってましたから、むしろこれは言葉よりも音楽で彼女たちの動きをね演出してやろうと、まあいうことがこの映画の演技でもありましたね。まあだからプロの評価たちはこれを演技とは認めなかったけれども、若い人たちはなんだかあの踊ってるように動いてて面白いというふうなね褒め方をしてくれた。まあその代わり10代の若い子と、もう40が近い僕とはもう毎日手をつないで撮影所の中をスキップ踏んで歩いて、監督の私はそれで余計軽蔑されましたけどね、若い子とはまあ本当に仲良く仕事ができましたね、音楽のおかげです。あの映画会社はこれキャスティングできませんと、ファンタジャー、おしゃれじゃ、メロディーじゃ、つまりニックネームじゃキャスティングできませんと言ってもギブアップしてましたから。で、幸いなことに企画が決まってから撮影までに2年間ありました。準備期間が2年間あるってのは贅沢ですね。で、その2年間の間に僕は多分200本以上のコマーシャルを作ってるでしょう。そのコマーシャルフィルムで起用した子たちを、この子はメロディーにいいなとか、あこの子はスイートにいいなというふうに2年間かけて、いつかハウスという映画が実現するときは君たちをこの役にするからねということでね、プロから呼んだのは池上君子だけでした。あとは全部そうでした。で、南田陽子さんも大映から日活に移られた、まあ、日本映画を代表する女優さんですが、当時の日本映画はもうああいう女優を使える映画を撮ることができなくて、南田さんもテレビに進出したり舞台をやったり映画女優としての仕事がもうなくて、日本の映画界ってね、アメリカと違ってね、一遍お母さん役やるともう娘役をやれないという、実年齢と役とが一緒になっちゃうという不自由さがあるんです。アメリカ映画みたいにお年寄りが若い役やったりね、若者がおじいちゃん役をやったりするってことはもうない時代でした。でも南田さんに、まだ若かったんだけど、おばあちゃんの役だけどやってくれるって言ったら、はいやりましょうと言ってね。
でもおばあちゃんの役やったら私も娘役に戻れないからこれ大変な映画になるわと言いながらね、あの勇気を持って、大変な勇気を持ってやってくれました。であの人の勇気はね、あの主人公のおしゃれちゃんがあのバストを出さなきゃならないというね、映画の中でそういうシーンがあって、やっぱりそれは若い娘で初めてのことですから、あのもじもじしてましたら南田さんが、あのね、女優というものはね、裸が女優よ、心が女優だけど心って見えないから裸が女優、その上に衣装を着るだけなんだから衣装を脱いだ方が女優になるのよ、こうやればいいのよと言って、自分が裸になって見せたので後輩の女優も分かりましたと言って裸に、陽子さんは裸のシーンはシナリオなかったんだけど、陽子さん綺麗なあのバストだから一緒に撮ろうよと言ってね、おまけで撮っちゃったという。でまあ生涯この間亡くなりましたがね、仲間内でみんな作っちゃった映画です。私はそのアシスタントという役で出てるんですけれども、の靴磨き職人をやってるのはあの全部美術監督 の, あの本当に右腕だった監督の映画を支えてきた、ずっと。で尾崎清彦君も当時あの僕は馬に乗って馬が大好きで乗馬仲間でね、まあ、彼は日本での著名なあのカントリーウエスタンの歌手でしたけれども、そういう仲間を集めて出てよ出てよと言ってね。で僕のが事件だったのは東宝の撮影所の真ん真ん中で作ったっていうことなんですよね。 そういうことでしかなかった。つまりメジャーのスタジオを使えるのはメジャーの給料をもらってる社員でしかなかった。そこに外部の人間がいきなり東宝の大スタジオ、しかも東宝映画も使えない大スタジオの中に入って映画を撮っちゃったってのが問題で、それはいきなりは無理だったでしょうね。やっぱりその前に 3,4 年そのスタジオを僕がコマーシャルで使ってもうスタッフと仲良くなってたということもまあ前提にあって、バカにされてもいい、日本映画の誰もやらなかったことだけをやろうと。だから表現を選びますね、撮影所でこのシーンはどう撮ろうって、こういうふうに撮ったらいいなって、待てよ、それは黒沢に似てる、それは小津に似てる、やめよう、黒沢や小津がこれを見たら腹立てて怒るような演出は何だろう、あこうだそれをやろうと、そういうことだけで作ったのがハウスですから、撮影監督システムというのもなくてね。このハウスの坂本全勝キャメラマンは僕とコマーシャルをずっと一緒にやってきた、19歳で現場に出たキャメラマンですよ。その彼を連れて東宝に入ったら、彼は撮影監督システムでライティングも自分でやると。撮影監督というのはライティングを自分でやる、キャメラはオペレーターに任せるというね。だけど日本のシステムはあの今の木村大作君もいい意味で日本人だけど、鉢巻き巻いて自分が撮らなきゃキャメラマンじゃないというのが日本映画で、坂本君っていう人は変な人で、キャメラマンはオペレーターに任せて自分はライティングをしたいんだと、照明部とあの撮影部はもう絶対協力しないということになるわけでね。それでね、もう僕はね、あのまあみんなに声をかけるのが仕事ですから、監督ってのは、おい君なんとか君そこあれしてると起こしるぜとかね、お君のライトそこでちょっとこの俺ちくわをいっぱい持ってきたから、瀬戸内海のちくわちょっと焼いて昼飯までにあのこれ焼いたらうまいんじゃねえかとかね、そんな話をバカ話してたんですよ。そしたらこの眼鏡のここのビスが取れてね、レンズが一つ落っこっちゃったので、こんなビスなんかもう見つかりこないですよ。でとうとう僕はその日半日サングラス片一方だけの眼鏡で仕事をして、それでスタッフルームに帰って、まあお疲れ会ビール酒を初日出し飲もうと思ったら、照明部だけが帰ってこないのよね、8人で。照明部ってのはまあ力関係でいうと一番力を持ってる、船でいうと機関士みたいなもんだから、あ照明部に嫌われたなと、これ明日から大変だなと思ってたら、2時間ぐらい経って照明部がみんなで帰ってきてね、
あんたたち来ないからごめん、先に飲み始めてたよ。いや、監督これでしょう。ちり紙をこう開いて、俺のビスが入ってんのよ。え、ちょっと俺涙出ちゃうんだけどね。どうしたのこれ。あの撮影所のごった返した中でこんなビスを拾ってきて。そしたらこの俺が名前を呼んでやったやつが、助手さんが撮影所に来て監督に名前呼ばれたのが初めてだと。こんな嬉しいことはないと。だからどうしてもあの監督のメガネのビスを自分が探すんだと。徹夜してでも探してやりだしたら、親分たちが分かったって言ってみんなで協力してね、こんなビス見つけてくれたのよ。でそれからうまくいったね、撮影が。あとが、まあ、とにかくそのセットが多かったんですね、ハウスは。もうそのセットを見学に行くの何よりも楽しくって、楽しくって、どんな遊園地よりも楽しかったし、あの本当にね、奇跡みたいなんですよ。スタジオのドアってすごい大きいでしょ。私のこう30倍ぐらいもあるような大きな扉をギギギギギギって開けると、このハウスの、まあ、ハウスって家があったりとか、もう草ぼうぼうだったりってセットがすごい立っていて、でも一歩裏に回るとものすごい夕焼けの前に井戸があったりとか、もうそれはそれは私にとってワンダーランドで、でも何よりもやっぱり楽しかったのは、そのスタッフの人たちの、プロフェッショナルのスタッフの人たちが大人なのにすごい楽しそうなんですよ。現場はともかく他の撮影クルーの人たちから言わせると、こんな面白そうな、楽しそうな、みんながニコニコ笑い声の絶えない現場はちょっと見たことがないというぐらい楽しかったです。僕もいろんな工夫を自らもして、映画を演出するだけじゃなくて毎日違う衣装を着ていってね、監督が一番ファッショナブルで面白い衣装を着てるというふうなことを言われるように、僕も努力をしていたし、出演者が素人の、つまり10代の若い娘たちですから、まあ何があっても楽しくてキャッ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 笑ってる子たちだし、もう彼女たちとも一緒に歌を歌ったり、ピアノを弾いてね遊んだり、クイズをやったり、撮影所内をかけっこしたり、ともかく楽しくやってるうちに、ベテランの職人さんたちももともと映画が好きで楽しくて来てる、それが仕事になってたんだけども、いや映画ってもともと遊んでるようなものだということでね、とにかく楽しかったです。当時はあの日本映画はもうリアリズム、リアリズム、これアメリカ映画もそうですけどね、あのリアリズムの時代で、とにかく何でも本当らしくリアリズムで描くと。ところが僕たちがやりたいのは映画的リアリティで、リアリティというのは嘘ですよ。合成技術も、東宝はね特撮技術、ゴジラなどを作って大変な特撮技術を持っていたんだけど、特撮監督はつけませんでした。僕が特撮監督、キャメラマンと二人でね。ということは、あの嘘のような特撮をやると。僕は映画の持ってる、映画を見るってことはリアリズムを見るんじゃなくて、その映画にかけられた情熱や汗や工夫や、そういうものが生み出すエネルギーを含めてこの映画を見てもらいたかったので、特撮をばらした方がすげえことやってんな、まああの女優さん逆さづりになって、おお頑張ったねというふうなことまでが観客に伝わらないと映画の力にならないと僕は信じてる監督なんです。ただ普通の監督だったら日本映画のですよ、これじゃ撮れないよって言ってくるはずなのに、大川さんはニコニコしてやってくれたんでね。それは今までコマーシャルで、あのどういう場面でもファンタスティックな場面を撮れるっていう、なんかこのなんだ腕があったんですよね、熟練と。まあ、全てが技術の実験、実験そのものが表現になるという作り方をしました。で実験というのはね、新しいことも学びましたけれども、あの合成ね、あれは作画合成といって、絵に描いた背景を実際のセットと合わせるという、それでああいう不思議な家ができたんですけど、
映画の技術というものは古いものと新しいものとこう掛け合わせることでまた違う面白いものが生まれると、そういう意味ではこの映画は技術の実験室みたいな。その代わり例えばテレビの映像をフィルムに使ったのも日本ではあれが最初です。あの水の中であの女の子が体が溶けていく時ね、どうやって撮影しようかなと思った時に彼女をヌードにしてスタジオにロープでぶら下げて、スタジオの屋根の上からバケツにあのブルースクリーンのブルーの液体を彼女に向かってこぼすのね。そうすると体にブルーがどんどんついてくる。そのブルーのところがどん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 映像的には抜けていって、水の中で彼女の体が溶けるというのは、そういうテレビのモニターを使って、まだハイビジョンなんかないですから、昔の525のね小さなテレビを使ってそういう画面を撮ったり、まあ、そういう毎日毎日がスタジオのベテランにとっても今日は何どういうことになるの、これがどういう画面になるのってことが誰もわからないことをやっていたからみんなが面白がっていた。そういう意味ではだから具体的な技術というよりもどういう技術を使ってこれを取るかということが一つの戦いでもあるし、クリエイティブな精神でもあったという。だから本当に計画を立ててシナリオに対して絵コンテを作って、これはこういう技術で絵にしましょうみたいなプランニングは僕は一切しませんでした。僕のシナリオを見ればわかるように絵は一枚もないです。頭の中でこれは鏡に映して鏡をコンと割ってひび割れたところの絵をこういうふうに合成したらできるんじゃないなんて言いながらね、現場で技術をいつも思いつきながら撮影してたと。で、出来上がるまでどういうものになるかは想像はつきますが、やったことがないから分かりません。できたら違ってることもあります。でもその違いが僕のイメージを超えたより不思議な面白い映画のイメージを作るってことも多々ありますからね。こういう技術を使って文化を作るときは、これがいかにうまく故障して想像もしなかった妙な絵ができたときに、この絵が面白いじゃないかっていう能力。僕は特撮映画をそういうふうに作りたいの。それが特撮だと思うね。だから子供が作った特撮映画のように作りたいわけです。それが僕の場合マイウェイね。この台本にね、当時のあのスタッフがいろいろこの中にメモを残してくれてます。このメモをね今読むと面白いですよ。大体みんな喜んでいい映画ができましたねというメモを残すはずですが、東宝のメジャーのスタッフですからほとんどが、今度は心に残る名作を作るようにしてくださいねとか、面白かったけどわけのわからんひどい映画でしたねとか、期待はあるけれどもそういう正直なメモが多かったです。その後僕の映画を死ぬまでやってくれた大親友になった美術デザイナーが、当時アメリカに行っていたトム・コタニというね仲間の東宝の監督に打った電報が象徴的です。残念ながらハウスは大ヒットしました。子供たちがとっても愛してくれました。彼は僕を愛して、僕このセットを作ってくれた、一生懸命作ってくれた、そしてこの映画に一番愛情を持ってくれていたスタッフですが、そのスタッフにしてハウスがヒットしたら日本映画は終わると。だから本当はハウスは少数な人間がいい映画だねと愛してくれる、まあマニアのための映画であって、ヒットしないことが映画人の願いだったという映画なんですよね。実際はこれが残念ながら大ヒットしました。僕がね、あれが映画ができた封切られて後でね、そのプロデューサー山田さんって人なんですけどね、それに会ったんですよ。そうしたら彼がね、寸前として言った言葉がね、
なるほどこの映画は当たった。だけどけれどもね、こんな映画で当たりたく当てたくはなかったと東宝の工業部の誰か知りませんが偉い人に言われて、俺頭へ来たよって山田さんが言ったことを未だに覚えてます。だからとにかくあんな映画作ったのにね、そんなこんな映画で当てたくはなかったってよくまあプロデューサーに言えたもんだと思います。当たれば嬉しいじゃないですか、うん、公開した時当時はやっぱり私の友達はみんな小学生だったから、子供たちはお前の父ちゃん変な映画作ってなんだみたいな感じで、やっと俺たちの見れる映画ができたねってすごい大喜びしてくれた。でもその私の友達の、まあ、両親たちはこんな映画は子供には見せたくないってみんなが言いましたよね。まあ、そのくらいすごいはっきりと反応が出たのは子供ながらにちょっと心の中でガッツっていう感じで、その反応はすごい面白かった。あとはまあ評論家の人たちも当時その先生と言われてたすごい権威ある評論家の人たちはもうどうこれを評していいのか分かんないような感じが多かったんじゃないかな。もう理解の外っていう感じで、これは一体映画なのかコマーシャルの連続なのか分からないっていう反応も私にとってはまあそうだろうなと思ったし、批評はまあ本当に悪意に満ちてるとしか思えないような、こんなものは映画じゃないというふうなものが多かったし、ほとんど批評が出なかったです。10行以上の批評ってのはなかったんじゃないのかな。たまに1ページ2ページの批評があると、それはこの映画をもう徹底的に否定する、今日も勝田さんを追ってましたが山根貞夫という、これは日本を代表する批評家ですがね、今あいつはもうこんなクソみたいな映画を作りやがってと言って怒ったやつだから僕は許しませんと怒ってますが、まあそういう映画でした。でそれは僕にとっては意外でも何でもなくて、そうだろうと、そういう映画を作ったんだからなとケロッとしてましたがね。でも新しい映画が生まれる時って常にそうだし、みんながこうスコンと分かるものというよりかはあっちこっちに引っかかりながらもみんなの心に残っていくものこそが新しい映画ができる最初の一歩だと思うので、いろんな反応があって面白かった。だけど同時に僕は真実のところ、これこそが本当の映画であって、そういうちゃんとした映画を特に若い日本映画を見なくなった子どもたちに見せてやろうと思って、これは僕は自分の誇りをかけて自分の映画への愛を信じて作った映画ですから、だから僕はこれはきちんとした古典的な映画の学校といわれる映画を作ったという誇りがありましたから、この映画の頭に「ア・ムービー」と入れたのはこれこそが映画ですよと、そういう人たちはきちんとこの映画を愛してくれて、まあ映画館まで15歳以下だけがずらりと並んだというふうな事件にもなったということだし、その彼らが今批評家やね評論家にもなってる、あるいは映画監督にもなってる。この頃ハウスは自分の映画人生を決めましたという若い監督や若い批評家がたくさんそういう文章を書いてくれてる、まあ、それは当時15歳ぐらいだった子供たちだった人たちでしょうね。キネマ旬報って雑誌があるでしょ、あれにその若いなんか自分の好きな映画10本っていう近頃のあれがある特集があっての本があって、その中に自分の一番好きな映画ハウスなんてか言ってる人もいるんでね、だから同世代とか同世代もっと古い人だと思うか、その後の人はどこかあれが面白かったんじゃないですかね大変、それはどこかにハウスという映画の中に古典的な昔からの映画の不思議面白さを認めてくれた人たちだったから、乱暴な映画のようだけれどもこの人は愛すべきものを持ってるよというふうに思ってくれたんでしょうね。でその人たちが僕の映画の最初の応援団になってくれて、まあ、転校生寂しん坊の頃からね積極的に大林の映画は素晴らしいと最初に言い出してくれたのは
僕の父親たちの世代、それから僕の子供たちの世代。賞をいただいたことはほとんどない等しいけれども、観客、その実際にお金を払って時間を使って監督の映画を見に来てくれた人の心に残る映画はすごくいっぱい撮ってきたと思う。だから常に権威主義とは全く違う観客賞、まあ、私は一番それが誇り高いかなと思ってますし信じてますけども、常に観客賞のベストワンを取る人ではあるかなと思っていて、それが私は自慢ですね、父の映画作りに対する。